はい、坂取町観光駐車場第一でございます。そこからねちょっと下るんやけどね、ひな祭り会場があるんやけど、そこまで行ってみましょうかね。ちょっと昼前やけどね、これも作ってるんですか？え、いや、これは作ってない、うん、これは売んないけど、コマで そういうのを作ってらっしゃるの？これ、粉、はい、粉コマですね、で飾りごま、飾りごま、あ、いいよ、あ、回るんや、回るやん、ま、回るしか売らへんっていやいや、飾りごまって聞いたらな、ただ飾るだけかと思いまして、いや、ほんで飾っとくねやんか、ああいう、はいはい、いらなくなったら飾っとくね、あ、飾っとくんですか、49番、これ待ってこ、49番の番号あんの？あんねん、これ初めて聞いたな。これな、うん、こんなん持っていかったらな、うん、31日までやったらな、うん、100円引いてくれやる。つぼさかでら。つぼさかでら。行くの。つぼさかで。車で来たんやけどね、そこに止めたけど。うん、ねえ、うん。これいいわ。うん、なるほど、これおたこの、すごい。いやー、これ誰の作ですか、これ。誰の作？誰の作でも昔やってわからへんわ、そんな。あ、そうなんですか。あの、おひなさんやで、うん、昔のおひなさんやから。いや、竹とかなんとかで。ああ、竹はあれや。うん。薬資料館は前行ったことあるけどね。うん、後で帰りによるか、薬資料館は。先に行かんとね。お、今日オープンしてるな。この前休みだったもんな。ここやな、はい、メイン会場。ちょっと入ってみましょう。メイン会場でございます。こんなあったっけ、前。皆様、前日は。これ、メイン会場でございます。何だよね、今年は。去年は15段とか言うだったけどね、今年は何段だ、1、2、3、4、5、6、日本橋でございます、はい、大名行列でございます。こっちには麻雀してありますよ、これ。って一体何だ、何だやんねやろね、これ。すごいね。17段500体でございます。つくだ煮の大和本舗さんです。ちょっとね、これ毎日出してありますんか？ね、はい、おひなさんに合わせて毎日させてもらってるんですけれど、はい、終わりましたらね、あの吉野山本店なんで、上なんですよ。ほんで、あの4月は桜が忙しいのであれですけど、あ、はい、上が本店になります、ね、はい、ほんでこれは30人には出してあるんでね、はい、ほんであのおひな巡りに合わせて店開けてます。あ、そうですか、はい、そうなんですね、はい、じゃあ蔵王堂を目指して来てください。蔵王堂、蔵王堂一番如意輪寺とか、如意輪寺ずっと上がって、はい、あのね、ずっと三十日まではね、やってあるらしいんでね、はい、ありがとうございます。3年もの、ね、これやってあります。ここは45番でございます、45番ね、はい、おひな様も40番や、展示中。
支えといきましょう。真新しいね、これ。戸田恵比寿神社。はい、ありがとうございます。ここにも、はい、載せてありますわ。おー、前日中や。32は。あら、大きい木の厚い大きいのかかってありますね。これ29番上や。あ、そうや。29番。はい、行ってみようか。29番。こうか。今日はええ天気やから。26番。